フワピークだから、フワピーク。フワピークだから。うわ、こぼれたな、まあ、いっか。失礼しよ。今度60人だったの？そりゃ誰も知らないわ。近藤が FC2 でユイガの面会行きましたみたいに60になった、鉄ら。それは誰も見てないわな、聞いても、うん、じゃあどうだったんだろうね。なんか衝撃の事実が分かりましたとか言って近藤言ってたんだよ、ツイッターで。ユイガの面会に行って衝撃の事実が分かりましたみたいな。60人じゃ誰も見てないよね、そりゃ。やっぱダメだね、俺とかがやんないと。近藤とかでやっぱ役不足だよね。行ったところでって足だよね。ユイガの面会に。手洗ってこい。こんな感じでしょ。一回手洗ってきて。手洗って、あ、これまた水に。けどもまたこれ手使うけどね。一回でも拭きたい、きれいにしたい。うれしょ。お金がなくておやつやって3万もらったじゃん、近藤が。あの3時のやつ結構大事なんだよね。何人目で金ないと。3時のやつ。ゆうや、そんな金ないの？現金。あれ、これぐじゃ、これ。あ、入ってきたな。秋になんとあの楽しみだな。秋になんと、うん、でもそのおやつはじゃみんな食べてんだよ。みんな食べておやつ。
で、その、金がないとおやつ食べれないから、そこまで金ないの、ユイカって。いや、ベントレはもう、あれだって。カレンさんとアキアンだと絶対アキアンのが絶対可愛いし、話してても楽しいし、正直。アキアンのが絶対いいだろう。アキアンめっちゃ可愛くなったよ。見るよ、ちょっとツイッター。だってこれだよ、お前ら。なあ、どっちがいい、カレンと。絶対こっちだろ、100%。カレンとこの子がで両方の時間帯に会いたいって言ったら、秋なんでしょ、どう考えても。カレンなんて会わないでしょ、どう考えても。いや、可愛くなったよね、秋にゃん。可愛いよ。化粧取った姿も俺、一緒に寝てね、見たことあるけど、全然、アキナには可愛い。あ、加工してないよね、多分。だ俺が知ってるのも一番。でもアキナはね、いびきかくんだ、結構。いびきがうるさい。俺一緒に何回も寝たことあるけど、いびきがうるさくて。まあ、それはでいい、まあ、それはそれでいいけど、その魅力の一つで、女の子が、大いびきかくって。いびきが結構うるさい。俺もうるさいけど、アキニャも結構いびきうるさい。よし、じゃあこれやっていこうか。じゃあ。ね、ソラさん30個あります。ソラさんいつもありがとうね。30個あります、10倍ありがとうす。10倍30個、あと1000個ぐらい来ないかね。2000個とか、ふわぴもう。そしたら結構4位に上がれると思うんだよね。そしたら何つけたの？ピーマンの肉詰め。俺が大好きな。これ好きなんだよ、俺。本当に。ちょ、これ作り終わったら、じゃあリカピーに電話してみるわ。じゃあ。出るかわかんないけど。ああ、ソラさん、フラピー2個ありがとうございます。2個ありがとうございます。いや、馬券当ててるけど、結構。今年に入って。いや、これは差し入れしても、ユイガンとか送られないから。こんな差し入れゲームないじゃん、こんな。体調大丈夫じゃない。大丈夫じゃないから、有料アイテムください。それで元気になるんで、体調良くなって。乗らない時っていうかさ、毎日乗ればいいじゃん。毎週。それ言い訳だよね。言い訳じゃない？毎回乗ればいい話なんだから、乗ればいいじゃん。乗らない時っていうのは、いつも乗ってないってことで。最近結構ね、穴馬結構当ててるからね。料理うまいですよ、俺。結構。
この料理好きだからと思って。予想いつも公開してんじゃん。ちゃんと見てから言って、そういうの。予想公開してんじゃないかな。ああ、チョコちゃんさん2個あります。体調気をつけてありがとう、チョコちゃん。4個。4個ありがとう、チョコちゃん。あ、チョコちゃんありがとう。チョコちゃんありがとうございます。ああ、5倍チョコちゃんあります。5倍ありがとう、チョコちゃん。体調ね、気をつけたいですね。あ、チョコちゃんあります。チョコちゃんありがとう。2個。ありがとうね、チョコちゃん。みんなも投げてね、アイテム。じゃないと俺餓死しちゃうんで。餓死しちゃうんで。黒い木とともに餓死しちゃうんで。お金がないとやっぱ生活できないからね。あ、なんだろうね、さ、1個あります。なんだろうね、さ、1個ありがとう。ふわぴー。ふわっちっぽいサビ、いや、ふわっちっぽいのも160万ぐらいしかないね、今。見てもいいけど。ほんと金ないよね。まあみんな不景気ってことか、もう。でも不景気の割にはさ、ね、上位陣はね、山の民とか上がってるわけじゃん。ネットのアヒルとか、ムテキンとか上がってんでしょ、今いっぱい。負け投げされて。俺を順位超えてるわけじゃん、そいつらは。ね、君たち、本当投げてくれないよね、アイテム。もっと爆投げで。アイテムを。ああ、ライフさんありがとうございます。ライフさんありがとう、1個。もう最後の晩餐になるかもしれないし、わかんないよ。最後の晩餐になる可能性もあるよ。だって明日俺生きてるかわかんないもん。体調悪くて。で、それでイベント負けたら、俺がね、明日体調悪くなって入院ってなって。だから、悔いが残んないように今爆投げしてほしいってこと。悔いが残んないように。だって悔い残したくないじゃん。ね。俺もそうだし、リスナーもそうでしょ。だから今早く全力で投げてっつってんの。フワーピーを。よし。リスワン取れそうだ。1万円取っちゃっていいじゃん、俺も。初めてリスワン狙っちゃうけどいい？もう。俺1万円欲しいから金ないからもう。リナネコさんやってないんでしょ、今。あと、20分後ぐらい、23時55分ぐらい切れば、取れるとでしょ、リスは。